こんにちは、三浦正志です。今日は養生大使の川島先生に顔の悩みを相談しに参りました。はい、お願いします。お願いします。先生、年を取ってくると目がこう、垂れてくるとか、頬が垂れてくるとか、そういう悩みをよく聞くんですが、どのようにしたらそれが改善できるのでしょうか。はい、目の垂れ目に関しては結構老化現象なんですけども、眼瞼下垂って知ってますか？もう一回お願いします。眼瞼下垂って知ってますか？知らないです、ね、眼瞼下垂というのは目の、筋肉、目を上げ下げする筋肉の、ドライなんですけども、目が下がってくるんですね。どんどんたるんでくるんですね。でこれは目の筋肉が、固まってると下がってくる。でほぐれてると上げやすくなってくるんですが、どんどん固まってくるんで、一回これをほぐしていって、上げやすくしていきます。こういった簡単で、まず眉毛に対して、指3本ですね。指3本ぐらい当ててもらって、で、当てたら、ちょっと押します。ぐっと、眉毛を潰します。潰してもらって、で、この状態で、自分の痛気持ちいい場所探していくんですね。例えば、眉毛のちょっと上とか、ちょっと下とか、自分の中で、あ、これ痛いなって場所を探します。ありました。そこを押した状態で、そのままですね。そのまま眉毛の筋肉で上げ下げ上げ下げ、手の力じゃなくて眉毛の力で上げ下げ上げ下げをやっていきます。結構難しいですね。そうです。こんな感じです。はい、そんな感じです。でポイントは痛気持ちいい感じがなければダメなので、しっかり痛気持ちいい感じを再現してグッと押して、痛気持ちいい感じをキープしたまま上げ下げ上げ下げです。これどんぐらいあるんですか？これ1分です。1分。はい。痛いです。痛いですね。痛いぐらいがちょうどいいです。あ、本当ですか？はい。で、これ固まってる人が痛いです、これ。あ、なるほど。はい。押したまま上げ下げ、上げ下げすると、ほぐしながら運動を含めてるんで、どんどん使いやすい筋肉に変わってくれます。はい。はい、これ両方ね、2つは両方していくんですが、はい、こんな感じですね。両方押したまま上げ下げ、上げ下げとやっていきます。はい。これを朝やればいいですか？朝やった方がいいです。朝やると、一日こう、調子のいい目の状態で、一日過ごせますので、印象も良くなります、印象もね、上がりますね。はい。これが、目の垂れ目を改善するマスターですね、ありがとうございます。もう一つは、その、顔の垂れ目で、よく20話までね、年取るようになるっていう。はい。それの改善方法っていうのは。はい。これもちょっとありまして、これ脂肪の問題も確かにあるんですけども、脂肪だけではなくて姿勢の問題も実はあります。例えば、この姿勢がですね、肩がこう前に丸まっちゃってると首がこう縮むんですね。ちょっとこう肩甲骨と首の頭の間が狭くなっちゃうんですが、そうするとたわむんですね、このお肉と脂肪が。これがこの20代の原因にも少しありまして、この姿勢がぐーっと首が長くなると、この脂肪感がすっきり見えますよね。はい、これを筋肉で作っていきます。要は肩甲骨を下に下げて後ろに引いて下げます。で、できれば肋骨がこうついてくるんで、これをできれば下げます。肋骨を締めながら肩甲骨をグッと後ろに引いて下に下げると、こういう運動をしていきます。はい、これは手を上に上げてもらって、で息を吐きます。吐くときに肋骨を締めます。そうです、そうです。締めます。はい、そうです。締めながら手をゆっくり下ろしていきます。そうです。で、後ろに引きながら下に下げる。はい。結構辛いですね。辛いです。使わない筋肉使いますので辛いと思います。この状態で、はい。これを繰り返します。上げ、吸って、吐く。で、肋骨を締める。で、筋骨を寄せる。はい。で、これポイントがですね、向こう向きます。向こう向いて、この時に手の位置が後ろにしっかり引けてないとダメですので、しっかり後ろに引いて、結構辛いですよ、これ。で、先生。下に下げます。ぐーっと。ぐーっと。ここを意識です。この背中のこの辺ですね。この辺を意識します。はい。これでぐーっと。また吸って、吐きます。ぐーっと意識して、肋骨は締める。そうです。はい。これを60秒間繰り返します。意識して、はい、
はい。こんな感じです。はい。はい。で、これを続けると、しっかり肩甲骨が後ろの位置でキープできた状態で、自然な状態ができますので、これをできれば、毎日やっていくと、自然とこれが意識できますので、なるほど。やってみてください。わかりました。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。今日は、川島先生に、顔のたるみの改善方法を教えていただきました。はい。先生、どうですか？いや、ちょっとしかやってないです。すっきりしてますよ。本当ですか？はい。毎日続けた方がいいですね。だからね、せっかく教えていただいたので。はい、じゃあ今日教えてもらったそのポイントを押さえながら皆さんもぜひやってみてください。先生、今日はありがとうございました。